このビデオではリモコンのホストインターフェースをご紹介します。リモコンの電源をオンにすると自動的にホストインターフェースに入ります。リモコンのホストインターフェースの左上には機能エリアがあり、その下には左から右にログアップロード、デバイス管理、接続状態、操作インターフェースへの入り口があります。ログインしているユーザーの個人情報を見るにはユーザー情報をクリックしてください。飛行記録の自動アップロード機能をオンにすることを推奨します。リモコンは時間内に DJI アグリサービスに操作詳細データを同期し、データの管理と再生に便利です。下は植物保護チームで、現在のアカウントが所属するチームをプレビューできます。ボスアカウントはチームを作成中黒管理でき、区画とチームは紐付けられ、異なるチーム間を切り替える際には注意が必要です。情報放送に入ると、 DJI アグリサービスの各種飛行制御情報、操作知識などを見ることができます。この情報は農業用ドローンの操作と使用に関連するものであり、必要に応じて適時に確認することを推奨します。セットアップインターフェースに入り、ネットワークトモグラフィーを使用してリモコンがネットワークに正しく接続されていることを確認できます。ネットワークカードを使用する場合、通常3本の線はすべて緑色になります。もちろん Wi-Fi に接続してネットワークを利用することもできます。初心者ガイドのオプションは、初めてリモコンを使用し操作インターフェースに入る際に初心者ガイドが表示され、各アイコンの機能をよりよく理解できます。どのアイコンが何をするのかわからない場合、アイコンを長押しすると説明が出てきます。もう一度初心者ガイドの内容を見たい場合はリセットをクリックしてください。記憶域の管理によりリモコンのメモリーを効率的に管理することができます。一般的なキャッシュは定期的に削除することを推奨しますが、操作データや飛行記録などの重要なデータは慎重に取り扱う必要があります。作業タスク管理に入ります。作業タスクはリモコンによって記録された計画されたタスクの情報です。ここで直接作業タスクを呼び出すことができます。進行中とは、以前に作業したが完了していないタスクのことで、残りの作業を完了するために直接呼び出すことができます。処方マップとは、マルチスペクトルドローンを使用して撮影され、DJI スマートマップまたは DJI スマート AG プラットフォームによって処理される可変噴霧または散布のタスクのことです。復元結果は、航空測量とマッピングの復元によって完成した解像度の高い地図です。タスク、処方マップ、再構成結果は、右上のアップロード矢印を使用して、DJI アグリサービスにアップロードしたり、そこからダウンロードしたりすることができます。編集機能では、単一選択、全選択、およびタスク計画の削除が可能で、タスクを単一選択して左にドラッグすると個々のタスクを削除することもでき、タスク名を変更することもできる。検索ボタンを使えば、膨大な補助データベースから目的の補助を素早く見つけることができます。農業用ドローンが故障しデータ分析が必要な場合、ログアップロードをクリックし、実際の状況に応じて対応する問題を選択し、故障時間が最も近い飛行記録を見つけ、ログアップロードをクリックし、最後に QR コードを生成し、撮影後に DJI 農業代理店に送信して分析依頼することができます。デバイス管理に入ると、接続されているデバイスのファームウェアバージョンを表示します。デバイスが最新バージョンでない場合は、にアップグレードして最新の機能を体験することができます。また
DRTK にモバイルステーション、充電器、充電ステーション、リレーを起動することができます。充電ステーションはまた USB-C ケーブルに接続してコード、オイル補修、アクティブ時間やその他の操作を表示することができます。